と事前に鍋やかんさん演説するとき、私はやかんさんの演説の時間3分と予言しておりました。ピタリと当たりました。ありがとうございますまあということでございましてですね、本田さん、4分でしたね、4分ということで、なんか時給が発生したらもっと喋るんじゃないかって話だったんですけど、選挙応援ってのはね、お金渡しちゃうとこれもう違反になっちゃったりしますから、はい。では続きましては木曽三中さんにね、もうじゃない方芸人と言われている、今日も足立区からやってまいりました。本人がいろいろ話してくれると思いますけどね、じゃない方芸人、何のじゃない方芸人なのかというね、ところを、ただあれって流行語大賞あれいつでしたっけ。この間発表したんじゃないですかね。いやいや、めちゃめちゃ、あ、僕ですか、2010年の流行語大賞を取った男でございます。トップ10ね、はい、取った男、木曽三中の方から演説をしていただきたいなと。今のところですね、私が喋ってからもうそうですね、15分ぐらい経ってるんですけども、立ち止まる人はゼロでございます。ありがとうございます。面白いですね、なかなかね、この朝、平日朝だっていうのがね、ちょっと厳しい環境ではあるんですけれども、3人のもうなかなかの中堅の芸人が揃ってですね、集客ゼロ、ありがとうございます。あんまりこれ言っちゃうとね、で仕事来なくなったんじゃないかっていう、ネガティブキャンペーン、自らネガティブキャンペーンで、はい、では木曽三中さんお願いいたします。はい、おはようございます。西東京市の皆さん、はじめましての方がほとんどだと思いますけれども、木曽三中と申します。よろしくお願いいたします。今回西東京市議選に、私の先輩になります、永井秀和さんが、出馬をするということで、本当に一体何を考えてるんだろうこの人はと、最初は思ったんですけれども、まあいろいろこう普段、まあ最近ね、こっちの方にはい、インターネットなんかでも、発信してる内容とか見たり聞いたりしてますと、これって意外に結構まっとうなことを言ってるんじゃないかと。これここ隠さなくてもあれですよね、結構ブツブツ言いますね。これね、音がここがいいんじゃないですか。ここがいいんですか。じゃあここで喋らせてもらいましょう。はい、ということで、これね、多分僕の引きがまず電波引き寄せてないですね、これね。体が大きすぎて電波を遮っちゃった。体が大きすぎて電波を遮る、これまさにミスキャスティングですね、これね。こうしましょう。私だけちょっと場所変えてください。あ、これで通りましたね。ありがとうございます。手間かけさせてもらえますけれども、で、そうですね、やっぱりもう永井さん、芸人時代に本当にお世話になってまして、結構ね、思ったことをバンバン言うんですよ。家族ぐるみでね、当時は、いろいろなところ遊びに行って、で私なんかまだ芸事で全然食えない時期ですよ。その時に、例えば家族にね、何かお土産を、買ってやろうと思って、なけなしのお金でね、遊園地で買ってるとですね、何それ、泥水すくって、稼いだお金でなけなしの金で買ってんだみたいな、思ったこと言うよねこの人は。うちの妻もその時苦笑いをしておりましたけれども、ただですね、これって結構その何、人の気持ちを踏みにじってって思う人もいるかもしれないんですけど、思ったことをちゃんとはっきり言うってことはとても大事なことなんです。世の中見てください、本当にね、人の目ばっかり気して、いい人面してね、でなんか思ってもないことばっかり言ったりする輩が多いんですよ。この人、人に好かれようと思ってないですからね。だからこうやって自分が出馬してる、ね、選挙演説なのに、せっかくね、よかると思って応援しに来てる芸人の後輩なり先輩なりを、もうメルテオキャンペーンをするという、ありえないスタンスで選挙に臨むという、で別にこのネガティブキャンペーン返しをするつもりじゃありません。私は要は何が言いたいかっていうと、何かに気を使ってとか自分の保身のためにということで、
本心と違う行動を取る人間が今の政治には非常に多いと思うんです。ただね、この永井秀和という男はですね、とにかくね、良くも悪くも全て本音だから敵も多いです。芸人の間でも思ったことすぐ言っちゃうんで、昔ね、アンジャッシュさんという、まあ、僕からしたら先輩なんですけれども、コンビがいまして、でアンジャッシュがネタをやってると、いや今そうですね、今見ますね、事実上はちょっと何とも言えないんですけども、ネタやってますと、あ、今日もすれ違いですか、いい感じですれ違ってますね。まあアンジャッシュさんのお二人がね、苦笑いをしてたわけですよ。でも気にしないです、全部思ったこと言っちゃいます。まあ、一体私も一体何の話しようと思ってるかちょっと分からなくなっちゃいましたけども、まずね、はい、流行語大賞を取った時に誰だったのかって、それね、僕ね思うんですよ。ここで私が誰かとかをつまびらかにしたところで、結局この流れるプールのごとく皆さん通り過ぎてしまうので、2010年の時に言った時にもうね、すいません、どうも、配信で見てる人、配信で見てる人、あ、これ何の配信なんですか、これは。整いました、 YouTube ライブ、あ、 YouTube ライブで、あ、そうなんですね。ただどうせ永井さんのことだからわけわかんない人から連絡が来て勝手に配信されてるもんだと思って僕スルーしてたんですけど、ちゃんとしてるんですね。ちゃんとしてないよ。ちゃんとしてないですね。確かね、そうですよね。あんまちゃんとした雰囲気は伝わってこないですけども。ただでも結構再生数いってるよ。あ、そうなんですね。今110人見てます。あ、110人。なんとコメントすればいいのかわからないですけども、その YouTube の生でね、あ、どうもこんにちは、ありがとうございます。永井秀和でございます。西東京市議選、出馬することになりまして、私後輩で芸人やってましてね、木曽三中という名前でやってます。2010年頃、大ブームとなりまして。整いましたというフレーズで、そうですね、謎かけというのをやってましてね、でダブルコロンというコンビで当時はやってました。一緒にやってた相方がですね、ネズッチと。で私がこのネズッチという名前を出すとですね、まあ、今回のちょっと選挙の方向性に非常に重い意味が乗っかってしまいますので、私もまあ名前を出すべきなのかどうなのかちょっと一瞬迷ってはいるんですけれども、ただね、その当時から、まあ、仲良くやらせてもらってたんです。永井さんとは本当にね、大好きな先輩で、思ったこと何でもはっきり口にする、今の政治に一番足らないものをこの永井秀和という男は持ってんじゃないかと、そのように私も思ってるわけでございます。ということで、なんかね、夜間さんに3分で終わったということで若干こう短かったクレームみたいな言ってましたんで、ただ言ってましたね、ただただまあ僕も長く喋ればいいと思って喋ってるんですけど、まあせっかくだからちょっとこのトークもらってもいい、ぜひぜひ、こうも夜間さんね、マイクお渡ししますんで、もうはい、はい、終わりました。はい、だからね、基本とは、はい、私いわゆる高額所得者だったと知ってますよ、はい、ただその後から結構ダブルコロンの上で、その後ですけどね、なんかやってた、例えば私がやったらなんかね、ガチガイガイとかやってた時に、はい、熱いやかんガチガイガイみたいな、ちょっとそれはそんなふうに危ないぐらいです、小田さんもそうです、ね、はいはいはい、まあいいや、自分の最初の嫁との子供で、はい、近かったんですよね。そう、お前同士で、うん、そうそうそう、一番上の子がね、で一緒にね、なんか淡いやつがいた、うん、まりちょっと淡いね、それはね、僕いない時に行ってます。だから僕いないのに、うちの妻と子供連れて旅行を一緒に行ってくれたりとか、箱根のね、小涌園とか、ね、そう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 、そうなんですよ、